こんばんは。はるけです。今回はディフェンダーティアリストになります。選手の強さを5段階で評価したものがティアリストになってるので、少しでも参考になれば嬉しいなというふうに思います。前回はね、ティアリストからまた更新をした形になるんですけれども、特に RTTK の選手たちを追加をしました。それでは早速紹介をしていきたいと思います。こちらがディフェンダーの、最新版の、ティアリストになります。前回のから比べてね、D だったり、C に特に追加だったりはしてないんですけど、D に少し、ルーク・ショーだったりとか、あとはヘズス・ナバスだったりとかを、下げた、形になります。あとは、そこまで変わりは、ないですかね。ククレジャだったりとか、あとはバーンだったりとか、ちょっとサイドバックとしてスピードがあんまり足りなかったり、センターバックとして少しスピードが足りないという選手に、大体は、なってます。で、そして C ですね。C もですね、特に、変わりはないですね。ただ、ギンターを、下げたりだったりとか、あとはダロトを下げたりだったりとかを、しました。あとはナチョも、下げたかなっていうふうに思います。中でもラポはまだやれるんだけれども、やっぱりちょっときついなって、思うことはやっぱり多いですね。で、そして B ですね。B はですね、RTTK の選手たちを多く、入れました。RTTK のアマーティ、そして RTTK のダルミア、こちら目標で獲得できる選手ですね。で、そして RTTK のデスト、そして RTTK のクラウス、そしてあとは RTTK ではないんですが TOTW の、トリッピアですね。前回はトリッピア金のね、時は C に、入れてたんですけれども、黒になったことによって、現環境 B かなというふうに感じます。アマーティに関してはですね、普通に RTTK の中ではですね、そこまで強くはないんですけれども、全体の、全てのセンターバック、サイドバックを合わせると、そこまで使えない選手ではないですね。基本的にはやっぱりデカさと、ゴツさっていうのを兼ね備えて、スピードもかなり上がったんで、個人的にはそれなりにはありな選手になります。ただやっぱり逆足面だったりとかパスのなんかちょっとおぼつかなさっていうのがあるので、ビルドアップは少し気をつけた方が、いい選手になりますね。で、RTTK のダルミアン、目標で獲得できる選手はですね、こちらは逆にアマーティとは対照的で、ビルドアップが上手い、センターバックになってます。ただ、アマーティと比べると、なんていうんですかね、センターバックとしての、ごつさだったりとか、守備の刈り取る部分だったりとか、フィジカル面だったりとかはどうしても弱くはなってしまうので、ダルミアンにはいいところはあるけど、アマーティにもいいところがあって、それぞれちょっと足りないところはあるみたいな、感じになるので、ダルミアンもですね、B ランクという風なことにしてます。で、そして、RTTK デストですね、デスト。デストはですね、惜しいんですよ、この人は、本当に。サイドバックとしてね、スピードがね、非常に速いっていうのは、素晴らしくって、値段もね、もうほぼそこね、12,000ちょっとぐらいで買えるんで、アップグレをされれば、値段は跳ね上がるでしょうけど、あまりちょっとそこまで期待をされていない選手に、なりますね。守備面がね、ちょっと弱かったりとか、フィジカル面が弱かったりとかは、するんですけれども、攻撃的な、選手として上がらせるサイドバックとして使うんだったら、自分は普通にありかなっていう風に思います。ただやっぱ守備面はどうしても不満はね、出てしまう時はあるとは、思うんですけど、なんかそんなに値段がめっちゃ安いけど、なんかもう本当にダメみたいな感じではないかなと思いますね。逆足もね、4あるっていうのが素晴らしいなという風には感じます。で、そしてですね、RTTK のクラウスですね、クラウス。こちらもですね、非常に値段以上の、強さ、良さっていうのはあるので、コスパはいいかなと思いますね。ただ、デストよりかは、強さっていうのはあると思います。一応同じランクにしてるんですけれども、デストよりは強さっていうのはあると思うので、B ランクの上で、ギリ A にはいかなかったね、みたいな選手で捉えていただけるとありがたいと思います。やっぱりね、デストと同じような形でスピードがあって、守備面はちょっと、で、フィジカルもあんまりないっていう選手なんですけど、プレイスタイルがね、結構この人はいいので、
デスタがね、あんまりいいプレイスタイルついてない中で、クラウスの場合はやっぱり守備面のところでちょっとついてたりとか、いろいろついてるので、やっぱそういうようなところはね、個人的には嬉しいポイントで強さにはつながるかなと思いますね。まあこの人も、RTTK というのはイベントの中で、まあ EL か、勝ち上がっていったらマルセイユが、能力上がるので、能力上がれば、よりちょっとこう上のランクに行く可能性というのは十分秘めてる、そんな選手になります。で、そして A ですね。A ランクはですね、新しく追加した選手はですね、TOTW のグリマルドだったり、あとは RTTK のペペ、ですね。あとは、RTTK のディエカルだったりとか、また RTTK のボヌッチだったりとかも、入れてますね。まあ、TOTL グリマルドはですね、基本的にはやっぱりこの人も金の時からそこまで悪くはなかった、選手になるので、まあその中で能力が高くなれば、もちろん、まあ、ランクはそこまで変わらない、もしくは上に行く形になるので、まあ個人的には、まあ前回多分 A とかにしたかなと思うので、まあ、特に変わらずという風な、選手になりますね。で、まあ、RTK のペペなんかはですね、まあ、ビルドアップもできて、スピードもそれなりにあって、非常に守備力が高くてフィジカルもあるっていう選手になるので、ただ、ケミだけですね。ケミがちょっと難しいっていう風な、だけで、まあ、プレイスタイルも、しっかりついてますし、まあ、個人的には素晴らしいなという風に思います。まあ、できれば多分みんな使いたい選手なのかなとも思いますし、ケミが難しいってだけで、まあ、強さっていうのは十分 A ランクに値すると思います。で、同じく RTTK のボヌッチですね。まあ、ボヌッチもですね、非常にペペと同じような、選手で、まあ、守備力が高くって、フィジカルもあって、まあ、スピードも同じぐらいの選手になりますね。で、あとはやっぱり逆足もね、結構いいので、まあ、ビルドアップが、しっかりできる、うまいという、そんな選手になりますね。まあ、値段的にはもうちょっと高くあってもいいかなという風なところですけど、やっぱりウニオンベルリンがなかなか勝ち上がれる未来が見えないからかちょっと安くは、なってますね。この人もね、能力上がれば、結構いいかなっていう風には思いますし、センターバックとしてね、リアクション冷静さが高いっていうのもね、非常に素晴らしいですし、まあ個人的にはこの人もですね、A ランクにもう十分値する力、持ってます。で、RTTK の同じくディエゴ・カルスですね。ディエカルですね。こちらは SBC で来た選手に、なるんですけれども、まあディエカルも十分強いですね。ただやっぱり金の時は、自分多分前回 B じゃないな、C ぐらいにしてたんですよ。C ぐらいに、してた選手になるんで、まあ2ランク上がったという風な形になります。まあそれもですね、ペースが9も上がっていて、で、守備力のところも結構上がってるので、まあ非常に素晴らしいなというふうに感じますね。で、一応プレイスタイルで予測がね、プラスではないけどついてますし、まあフィジカル面だったりとか、あとは守備の能力っていうのもしっかり、してますし、リアクション冷静さっていうのも、まあ特にリアクション89っていうのは、素晴らしいなというふうには感じますね。あとは逆4っていうのも、素晴らしいし、まあ S に上げてもいいかなっていうふうにも感じた、まあ部分はあったんですけど、まあただ、別にそこまでじゃないかなというふうにも、思いつつ、能力が上がれば、それこそこの先、アストンビラが勝ち上がって能力が高くなれば、十分 S に入る可能性っていうのはあると思います。でそして最後 S ランクですね。S はですね、新しく追加した選手、RTTK のアクーニャ、あとですね、TOTW の、カンセロ、この2名、を前回からは、入れました。やっぱり S というふうなことで追加した選手はですね、少なめということになってます。アクーニャはね、もうサイドバックとしてカウントするのか、アクーニャ自体の強さっていうの部分でカウントするのかっていうのは非常に迷いました。サイドバックとしてだったら、ペース自体はそこまで速いとは言えない選手になるんですよね。ですけど、やっぱりパスのうまさだったりとか、ドリブルも十分持てますし、ちょっと CM 寄りの選手なんですよね。なんで、ちょっと総合力という風な部分で、ちょっとアクには難しいですけど、S に、入れました。普通にね、能力もしっかり、バランスよくしてますし、あとはこの人のいいところは、プレイスタイルがね、結構ついてるっていうところが、個人的には良くて、本当にいろいろ、守備面も、ね、しっかりしてるし、
予測だったりとか、その容赦なしだったりとかもついてるし、で、ロングパスのね、プレイスタイルもついてるし、パスでもね、逃げれるっていうような部分も素晴らしいしっていう風なところで、こういうのもね、10万ちょっとぐらいなんですけど、ケミが難しいだけなのと、あとはセビージャが勝ち上がれるかどうかみたいな、ところだと思うんで、アクーニャ自体の強さっていうのは全然 S に値するなという風に感じますね。で、最後 TOW のカンセロですね。この2週間の間に、来てですね、前回からは1ランク、上げたという風な形になります。カンセロ自体、今作も十分強い、選手になりますし、そこからですね、TOW でノルが上がったっていうようなことになると、個人的には素晴らしいかなと思いますね。この人もですね、典型的なこうサイドバックっていうようなところだけではなくて、CM 中盤もね、器用にこなせる選手になるので、やっぱりそこのパス面だったりとか、取った後の、しっかりつなげる力っていうのところも、評価を、しました。守備自体はね、フィジカルはそこまでないんですけど、ただ、やっぱり、カンセロはあんまり気にならないですよね、フィジカルの部分は。なんで、守備もそれなりには、できますし、特に攻撃面でもね、活かせるというか、違いを作れるサイドバックに、なるので、個人的には今の現環境では S ランクに入ってても、全然おかしくないかなというふうに思います。という感じでこちらが最新版のディフェンダーのティアリストになります。もちろんね、ここに入れきれない選手だったりとか、多くいるので、気になる選手がいればですね、気軽にコメントいただければ嬉しいなというふうに思います。それでは今回これで終わります。いいなと思ったらチャンネル登録、高評価お願いします。それでは、バイバイ。